moments are the important moments that connect us. キウナゴヤ。皆さんこんばんは。8月8日火曜日午後10時になりました。 FM79.7MHz コールサイン JOZZ0CG FM FM ギノワンの電波をお借りして、名古屋にあるダンサースタジオから旧名古屋をお送りいたします。今日はですね、8月8日ということで、王子のね、嬉しいような悲しい日でございます。滑り王子マスクマンでございます。はい、8月8日はソロバンの日、そして王子の誕生日です。はい、そうなんですね。ねえ、火曜日に誕生日が来るというね、うん、ということで今日はもしかしたら王子スペシャル。ところが残念ながら、うん、先週ね、うん、王子滑りナイトやる予定だったんですけれども、はい、台風でね、うん、飛んでっちゃいました。そうですね、飛んじゃいましたね飛んじゃいましたということで、ミショニコミスキーと、実はですね、今日はあのお昼の番組ミュージックシャワープラスプラスで全力で祝いますんですね、うん、滑り王子の誕生日のものを送ったんですよ、うん、はい、知らないですよね。はい、まあ、こんな男だなと思ったダンサーズでございます。聞いてないんだ。今日聞いてなかったですよ。今日もちょっとね、まあまあまあ普通にバタバタしてましたけども、ありがとうございました。はい、こんな3人がお届けします。今夜のテーマはフリー。今日はテーマはないです。フリーでお願いします。まあ、またね、この前台風がありましたので、台風のこととか、また近況などフリーで自由に投稿しというかメールをお待ちしております。はい、はい、メールアドレスは kiyu@kiyu.nagoya です。 kiyu@kiyu.nagoya です。この番組はツイキャスライブでも配信しています。ツイキャスのサイトから FM ギノワンで検索してください。またインターネットラジオ配信サイト、マイチューナラジオからも放送しています。マイチューナーラジオアプリ、またはマイチューナーラジオサイトから FM ギノワンで検索してください。名古屋は栄養コーナーは、今週もまたいろいろ連絡というか告知がありますので、22時38分頃からとなります。この番組は陸上海上輸送一貫サポート名古屋東海協和、自動車整備士を絶賛募集中名古屋熱田トリプルエイト、入居者募集中名古屋熱田トッペロン、名誉総裁賞受賞の首里饅頭中首里中村製菓、アートワークウェブサイト FMJG、 芋掘りイベントは八重瀬町ぐしちゃん芋生産組合、お小遣いで買えるお菓子がいっぱい那覇市長田、おやつと軽食の店夢屋、経営者様のお困りごと相談はリテールクリエイト、社会保険労務士法人、個人スポンサーさんです。真っ赤なメルセデスさん、グランレーナさん、名古屋中川名木、こちらの提供でお送りいたします。私ども東海協和の国内物流部は、名古屋から北は北海道、南は沖縄まで最適な物流サービスを提供しております。安心確実迅速をモットーに、創意工夫を凝らし、お客様の個々のニーズに応え、心で届ける物流で皆様の暮らしをつなげていきます。どんな形状大きさの輸送もお任せください。これからも皆様の心強い物流パートナーとして、お問い合わせは電話 052-389-7817 東海協和まで。名古屋市熱田区にあるトリプルエイトでは、フォークリフトの整備・塗装ができる社員を募集中。社員料完備、引っ越し費用を最大5万円まで負担いたします。
興味のある皆さん、今すぐ052-653-0071 052-653-0071 までお電話を。名古屋で一番綺麗なシェアハウス、お部屋は全室個室、プライバシーや距離感を大切にしています。気さくなオーナーがあなたのライフスタイルをサポート。お問い合わせは電話 070-2836-9168 またはトッペロンで検索。キウナ名古屋。あのね、ツイキャスのコメントでですね、はいはい、あの王子の誕生日のね、うんうん、応援コメントをねたくさんいただいてますので ね、 ですね、ありがとうございます。あのね、王子さんがね、うん、こんばんは、僕も誕生日ですって、うん、一緒の誕生日今日で、そうそう、なんか8月だなと思ってたんですけど、うんうん、私と一緒なんですね。おー、だから同じ匂いがするんですね。あ、匂いが、うん、匂いがで、なるほど、ねえ、そうか、同じ、そういうことか。あ、あの、うん、ロアさんが、うん、こんばんは、おめでとうございます。ありがとうございます、ね、本当にですね、うん、もう、はい、うん、こういって巡り合わせも、ね、ございますからね。新さんもね、あの、王子お誕生日おめでとうございますということで、ありがとうございます。ありがとうございます。FMJ 自身さんもこんばんは、うん、王子た、うん、お誕生日おめでとうございますって、うん、高坊さんがね、今日は吉日なんですよって、うん、おお、うん、やっぱりね、まあ、巡り合わせがよくね、またこの番組の放送とね、一致してるっていうね、ね、この番組が放送される時に王子の誕生日っていうね、でもね、結構ね、年齢来てますの で、 で先ほども言いましたけども、な、嬉しいような悲しいようなっていうね、なんかもう手放しでは喜べないとね、うん、そうなんだよね。うん、あのね、いただき物がですね、はい、あの、これいただき物ってね、あの、自分自身なんですけど、はい、ね、よくね、あの、シミがなんか増えてきたなとかさ、うん、ね、白髪の、ね、量が増えてきたなとかね、うん、怪我とかね、病気の治りが遅いなとかね、いろんなものをね、いただいてますんで、そういう意味でのね。でも今日誕生日だから、うん、あの、もちろんお城では、はい、お祝いが、ですね、今日誰もいなかったですね。あれ、ちょっと待って、え、うん、どなたもいらっしゃらない、どなたも今日はいらっしゃらなかったですよ。王子というかね、まあ、パパのお誕生日ということで、はい、いや、全然なんかね、子供たちから何かがあるとか、うん、なんかそういうメッセージも来るのかなと、サプライズがあるとか、ね、あの、思ってましたけども、うん、何も、あの、素通りのようにしてね、何もない感じですね。うん、あれ、奥様からとか、ああじゃない、王女様とか、あ、あの、ね、王女からはね、あの、じじい誕生日をっていうのかね、あ、でも凛太郎さん言ってましたよ、マスクマン元気かなって言ってましたよ。非常に元気ですね、でも元気なんですけどね、はい、あの、まあ、から元気かもしれないですね。あ、から回りじゃないですか、から回り、から回りだね、だから、うん、あの、でここ2週間ね、はい、あの、まあ、四十肩から始まりましたね。それがどういうわけかね、そうそう、うん、左肩が、ね、あの、おかしかったんですけども、うん、右肩にね、あの、伝染したわけじゃない、ないと思うんだけど、引っ越しちゃったんだね、うん、あの、右がね、うん、あの、ちょっとしびれたりとかね、する場合があるんですよ、はい、うん、で、そういう飲み薬なんかでちょっと治療はしてますけども、うん、治り悪いんですよね、やっぱりね、何も、あの、力仕事とかね、やってるわけじゃないんですけど、うんうん、結構ね、車乗っててね、その車の振動、はい、それでね、ちょっとビンビン来るときあるんですよね、うん、あ、こう、こう痺れてくるっていうのかな、はい、こう低周波のようにね、うん、なんかね、痺れてくるときがあるんです。これもやっぱりね、うん、まあ、老化現象ではないと思うんですけども、まあ、ね、痛みがあって、体のあちこちが痛いだの、うん、痒いだの言い出すとね、うん、そうだよ、本当にだからね、痛いは言うわ、痒いは言うわ、うん、そうそうそう、そして目が見えないって、そうそれもあったね。だからもうどんどんね、ね、あの、コメントのね、あの、字が見づらくなってるっていうかね、うん、
いやこれモニター実は、はい、あの私よりちょっと字大きいんですよね、うん、王子のモニターの方がね、うん、そうだよ字が大きいよ。だからねこれやっぱりあの厄介だなと思うのはあの、うん、近眼と老眼っていうのはね、うん、結構厄介ですね。どっちか一つにしてほしいなと思うぐらいです。両方だとね、うん、遠近両用眼鏡っていうのはあるんですよ。あるんですけどね、まあいろいろね、あの、うん、使いづらいという人もいるんですけども。でもあれかな、あの昔のメガネに比べればだいぶ、はい、あの進化しててあれなんですよね。良くなってるって言いますよ、うん、良くなっているはずなんですけど、でも、はい、やっぱりなんかみんな見づらいというかね、うんうん、そうですよね。こう目のこの焦点をこう合わすんですよね自分で多分ね、うん、こうやって、うんうん、その作業を、うんうん、しないといけないみたいで、うん、まあ慣れるまでちょっとね時間かかるのかな、うんうん。アシュプリームさんが末広がりの日がお誕生日とおめでとうございます。ありがとうございます。ヤンボーさんもこんばんは、滑り王子おめでとうって。ありがとうございます。いやそうシュプリームさん疲れて寝落ちする自信しかありませんが力でもう寝てるかもしれない途中で。あそうだね、うん、で沖縄大好きさんも王子誕生日ハッピー王子バースデーおめでとうれサンキューね、ちょっとあの英語で返しましたけどもね、ね、うん、でお誕生日おめでとうっていうねあのコメントと、うん、ハッピーバースデーっていうね、うん、いただきましたんでね。あれでもラントさん王子、うん、あれおめでとうもないんだ。あ？だなちょっと。ああそう、うん。うん、うん、沖縄大好きさん王子さんおめでとうれって、うん、で その後に高尾さんが怒られるよってシャレ。ああそういうことですね、うん、あでも王子さんがご本人がね、はい、だから僕は王子に尊敬してるんですねって、うん、ありがとうございますねね、見習うところが、ね、どこにあるかっていうとね、なかなか見つけるのが難しいと思いますけども、うんまあ、最近王子さんもう旧名古屋姉妹番組って言わなくなりましたね。あそうなんですか。うん、あらあらあらもうあれですかね、うん、何いやいや姉妹番組になるのもうんっていうとこかな、うん、もしあタコボさんお姉妹って書いてありますけどあそっちのねカフボーイさんがみそ煮込みスキーさんダンサーさんひげを剃ってもヤクミツルさん皆さんこんばんわんわんわん今日はお誕生日なんですかおめでとうございまして。台風7号そっちらへんに行くみたいですね。お気をつけ遊ばせということで、うん、いやもうほんと台風ねもう名古屋も来週は雨がずっと続くのかな、ね、でもお盆 の、うんうん、その天気予報良くないですよねあんまり。今日あの、うん、台風に なりましたからね、はい、7号がちょっとねっていう、うん、7号になって、うん、進路もね、うん、なんか変な方向へ向かってますよね、うんうんそうですね、まあ、別にこれはあの、うんあの王子パワーがまた、ねあのうん、次の新しい台風を、ね、発生させたわけではございませんけどもこれも、ねうん、あの自然現象でございますんでね、うんうん、だからといってあの王子がパワーを使ったわけではございませんよ。あ高坊さんコエンザイム Q10 ってもうなんか健康食品にねそうだね頼りたい感じだね。そうだね、うん、でもね、うん、最近ちょっとやっぱりね、ウエイトをちょっと落とさなきゃいけないのかなと思って YouTube なんかでもね、はいまあ、軽めにできるね、うんこうまあ、ダイエット、うんうん、きつめのやつはないですよ、はい、本当にお年寄りができるような感じのね、はい、あれを見ながらね、うん、あのねちょこちょこってやってね、うん効果が出るかどうかは分かりませんけども、うんうん、いやこれ続けないとねそう、うん、だから続けられるような簡単なね、ものがありましたんで、うんね、なかなか続かないんですよ ね、 ですね、うん、だから皆さん ねそのねダイエットで、頑張られてる方が長く、ね、続いてるっていうのはねすごい忍耐力があるなと思いますよ。いやでも本当に体重減らすの難しい、うん、いやそう実は私来月健康診断なんですよ、うんうんねうんまあ、いつものようにね、うん、いろんなところが引っかかると思う、うん、だろうね、うん、
でもしかしたら呼び出しもあるかもしれないです。ああ呼び出しね、うん、あの個別に、ね、ご指導ってことですよね、うん、あれね実は個別指導っていうところチェック欄があってチェック入れちゃうと、うんうん、ガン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 電話かかってくるんですよ。あそうなんですか、うん、なんか前チェック入れたら、うん、なんか一回その別室みたいなところに連れてかれて、うん、あのなんか仕事でそのウェブ会議で、うん、管理栄養士の方がいるんですよね、うん、その方が説明するんですけどもなんかそのアプリを入れてこれでやってくださいって言われるんですけども、うんうん、もうめんどくさくなってアプリ消しましたいや私そう別室に呼ばれて、はい、そこに管理栄養士の方が行ったんですけど、はい、でいろいろねあのこう塩分を減らせたの、はい、なんだのって言われて、うんうん、で私でもすごく言い出せなかったんですよ自分が管理栄養士だっての資格があるってことは言わない方がいいですね、はいはいはい、もう言えなくてなんかこう指導されながら、うん、あ全然分かってますけれども、うんうん、って思いながら、うんうん、あそうなんですね、うん、あそうなんですかってすごい、うんうんあのうん、何も知らないふりして栄養指導されました、うんうんうんはい、大体で言われること全部分かりますよって分かるんですけど、うんうん、でもあの、まあ、資格を持ってるから、うん、じゃあ自分の栄養管理ができるかっていうとそうでもないし、そうですね、しかも、うん、ましてやその家族の栄養管理ができるかって言ったら結局最後は個人個人がやらなきゃダメなんですよ。あ、うん、まあそうです、ねうん、っていうところをなんか、はい、その資格を取るときは、うん、なんかこうねすごい自分の健康とか家族の健康とか、うん、その皆さんの健康とかって思ってたんですけど、いや現実難しいなっていうのを思いましたね、うんうん、そうですね、あのお医者さんでもね、うん、あのタバコ吸っててお酒もガンガン飲んでるんだけど、はいうん、あの数値もいろいろ高いんだよ、まあうんうん、だからねお酒とかタバコも控えればスッと落ちるんだけど、うん、なかなかやめられないよねっていうね、うんうん、そういう方もいらっしゃいますね、お医者さんでもね、うんうんうん、そうそうね、うんね、患者さんにそれはね控えなさいよっていうようなことでも自分はちゃんとやっちゃってるみたいよ ね、 いねこうダンサーズのお父さんのちょっとかつての主治医の方にこう、はいまあ、たまたまこう面談する機会があっていろいろ話してたんですけど、うんはい、まあとにかくね説得力のない体型でしたよなんかあの先生から血圧を下げようとか、うんうんうん、肥満を減らせって言っても、うん全然説得力のない体型してらっしゃるお医者さんがいて、うんうん、あの先生いい先生なんですけど、いい先生なんですけどね、うんうん、もう全く説得力ないですね、全く説得力がないですよ、ですよね、体型が、うん、あで実はあの米田コーヒーで会ったことがあるんですけどありましたね、はいあそうはい、会ったことありまして、あのハンバーガーみたいなやつですね、なんか食べてましたよね、あれを食べてましたね、いやもう本当にそうです、うん、そりゃ無理だわカロリー高いですよ、なっちゃったけどさすがにね、はい、でツイキャスなんですけども、ねはいカーブボーイさん、沖縄に来て魂さんのところで通ったら痛風治るよ、治るってよ、いや本当ね魂さんと一度だけ行ったことあるんですけど、うんはいうん、通った方がいいよっていうことは言われました。であとあの、うんヤンポさん、ダンサーズさん、具志堅ストアのメール、はい、本当のことですか。はい実話です、本当です、うん、あ何今日何か具志堅でうん、ストアでなんか、はい、おむつの話ですね。ほうおむつを、まあ、フードコートなんですけども、ショッピングモールでフードコートの場所取りにおむつを置いてたってやつですね。あそうありましたありました、まあ、もちろんそれだからもう1年前になったかな、新品なんですけど2つかな、うん、未使用ではありましたけども置いてあったんです。い や, でいやあれはちょっとね、でそれを場所取りにしてたっていう、あれね、僕も初め何が置いてあるのかなと思ったら、うん、おむつだったんですよ。うん、あれはびっくりしましたね。ね、はい、あ高本さんが反面教師ならぬ反面医師そうね、確かにあのお医者さん見た時にあもうこの先生の体験にはならんようにしようと思いましたもんね、うん、であとあの大子さん、はい、医師甘いのは控えましょう、ダンサーさんこれは以上は厳しいですね、うん、はい厳しい体型だと思います。
あとね大久保さんがね、うん、あのね、王子すいません、僕はいろいろやってもらいました、お誕生日のお祝いということですね、僕もいつかね、あの祝ってもらえなくなるのかなっていうことですけども、うん、私ね、まあ昔ですね、はい、こう夜のこの日本外の、ね、お姉様方からね、はい、ものすごく久しぶりにね、うん、もういろんな方からね、あの、はい、お誕生日のね、あのコメントいただきましたけども、はい、完全に営業ですって完全に営業もうもう LINE ですか、 LINE でですね、あ今日ですか、うん、あの王子おめでとうっていう、ちゃんと来たんですね、ちゃんとね来てるんですけど、うんうん、これは完全にこれをね当てつけにしてね、うん、お店にいらっしゃいっていう ね、はい、ね、もうこれ完全に営業なんですよね、あでも完全に営業でも、まあ一応祝ってはもらえたからよかったじゃないですか、まあ、一応ね、何人かの方がね、うん、あら珍しいこの方は誰っていうような、うん、人からもね、来てましたけど、良かったじゃないですか、一応そういうコメントはいただきましたんで、王女様から祝ってほしかった、王女様はジジイって言われましたよ、あそうだそうだ、祝ってはくれたじゃないですか、ジジイって言われましたけどねどこにジジイがいるんだろう、あれもう奥様ジジイって呼ぶんですか、いや、そんなことないですけどなんか、こうね、家族のグループラインのところにジジイって書いてありましたからジジイは誰のことと思ったんですけど、うん、どう考えても誕生日は私ですので、うん、ね、ジジイと呼ばれてるのかなと思って知らないところで、うんうん、ということでございますけども、なるほどね、はい、ですね、はい、メールご紹介しますか、はい、随分追加する、うん、そうですね、はい、はい、メールお願いします、はい、ゼニガタ警部からです、はい、ありがとうございます、マスクマンさん、この度はあら、実年齢が書いてありますけど今日は伏せますね、で丸々歳のお誕生日おめでとうございます、ありがとうございます、今年の誕生日は放送日の重なりいつもの滑りトークにさらに磨きがかかり、滑ってないよ、うんうん、本日の旧名古屋は、うん、マスクマンスペシャルトークが楽しみです、そうだね、また どこでね、爆発するかわからないですけど、この、ね、時間内ね、どっかでちょっと爆発しようかなと思いますけども、おだまり、リアルタイムでは拝聴できませんが FM 技能版ツイキャスライブ、履歴で後日拝聴しますということでございます、ありがとうございます、ありがとうございます、うん、なんで銭形警部がね、私のね実年齢を知ってるのかね、はい、理由を申し上げます、はい、今日の全力で祝いますで、うん、私言いましたそうなんだ、あダンサーズがね、まあ皆さんに、ね、ご紹介しちゃったんだね、王子の年齢をね、実年齢までね、玉森文と同じです、あそうですね、はい、ね、まあ、この年齢を聞けば先ほどのね、うんうん、ね、あっち痛いこっち痛いとかさ、うんうん、ね、そういうのが、ね、分かる年齢ってことがね、皆さんねご理解いただけると思うんですけど、はい、ね、しんちさんが、はい、スナックの誕生日営業よくありますね、僕は喜んできましたけど言っちゃったんだなんかね、だからやっぱり、うん、そうお姉様方がね、うん、一生懸命メールを送られるんですね。でもね、王子くんね、他の方お客さんがこう祝って、ね、うん、もらってるの見てますけど、なんかね、それこそなんかここでしかお祝いしてもらえないのっていうね、なんかちょっと寂しさをね、うん、感じる場合が、ね、あるんですよね、こうちょっと後ろの方から見ててね、うん、この方は先ほどのね、みそちゃんの話じゃないですけど、ご家族からお祝いしていただけないのかしらとかね、うんうん、彼女からとかね、お祝いしてもらえないのって、こういうお店に来て、うん、ね、いろんなお姉様方にハッピーバースデーって言われてどうなのかしらっていうね、うんうん、なんかこの嬉しさとこう悲しさがね、なんか入り混じってるような、ね、うん、風に見えてね、しょうがないんですけど、やっぱり営業でしょ、ですよねだから王子ね、そういう時はね、いろいろね、こうアプローチかけられてもですね、うん、まあ、昔もですけどね、一切行かないですね、なんかねこっぱずかしいもんあ、おやつ軽食の店イメヤさんからです、はい、あ、やっと今からリアタイ、いつ子供たちに呼ばれるかわからないから、一応言っておき、今言っておきます、王子お誕生日おめでとうって、ありがとうございます、よかったよかった、ありがとうございますはい、そしてチェッカーズ無双さん、ご無沙汰しております、はい、はい、こんばんは、はい、こんばんは、こんばんは、あ、そカップおじさん、まあ営業で分かっていても一人で寂しいよりはマシだからね、やばい、あ、クックドゥドゥドゥ近所さん、旧名古屋の皆さんこんばんは、今日は愛知から聞いてますよって、あーチョックン、おう、はい、そうでございますか、ねえ、
大丈夫？やっぱ新一さんですね、はい、今度王子の行きつけのお店に行ってみたいなということでございますけども、はい、今ね、一切、知ってるお店がございません。ただね、あの名古屋には栄えてね、そういう飲み屋さん街もあるんですけども、はい、あのお店がね入れ替わり立ち替わりでもう変わってるみたい で、はい、で王子がね顔を出してたところもね、もう、ね、何軒もこう変わって、そこの、オーナーも変わってるみたいなんですね。そうすると、全くちょっと雰囲気も違うようなお店になってるみたいな。お店はあっても結局オーナーとかお店の雰囲気も全部変わってるんですね。そうですね、もう全部変わっちゃってるみたいですの で名前も変わってますので、もうじゃあ完全に、そのもう違う方が経営されてるってことですね。そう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 、でだから名前を言っても今そのお店ないよって多分言われるんじゃないかなっていうような感じで思うんですけど、ね、ちょっとねやっぱりコロナ禍でねいろいろ大変な、ね、潰れちゃったりとかもありましたからね、あの今ね、そこら辺の地域は例えば、キャバクラとかスナックとかよりか、あのホストクラブですね、そちら の方がかなり増えてきて、女性がうるじょろしてるよりかね、男性がうるじょろしてか、ね、客引きやってるっていうようなことが多いみたいですね。チェッカーズ無双さんがスナックで祝ってもらうのめっちゃいいな、はい、来年行こうかなって。もう誕生日過ぎちゃった。そうか、まあでも結構お金かかると思いますけどね、あのね多分これはね、自分がお祝いしていただくと、この女の子の誕生日イベントっていうのは多分お店であると思うんですね、まあ、それにね、来なさいよっていう、私の誕生日イベントに来なさいよっていうね、あ、はいはい、多分そのサインもあるんですよね。 そうか、その逆もなんだ、はいはいはい、へー、それはありますね、だからかなりね、そこのお店のママさんなりそのシステムによってこう、プレッシャーをかけられてですね、お客さんを誕生日なんだから呼びなさいっていうね、のがあるみたいですね、そうなんですね、でそういうの時にもたくさんお客さんを集客して、その自分の誕生日の時に常連客がどれぐらい来るかっていうのも、それあるみたいですね、そういうのもこうママが監視じゃないけど、でこの子はどれだけ人気あるのかっていうところを、でまたそういう時はまたお客さんも呼びやすいですもんね、でそれがどれだけ呼べるかっていうのも、まあその数字を見るんじゃないですかね、あれですね、営業の世界ですよね、まさにね、まあ、ここはねビジネスマンと何も変わらないですね、もしかしたらあれです、インセンティブあるかもしれない、なるほど、夢屋さんから、はい、王子に GoPro 持たせてライブ配信楽しそう、レッツ常連店でレッツ常連店、常連にはないですから、しかもスナックからツイキャス配信で、多分ね、そうしたらですね、お客ではなくして中に入ってね、グラスとか洗ってるかもしれないですよ。おうこさんが王子のトークスナックで大盛り上がりですかって、滑ってはないかなっていう、いや結構受けてますよね、結構、おしゃべり上手ではありませんけどもね、楽しんでいただいてるんじゃないかなと思いますけど、別にぶちおどらしてね飲んでないですよ、営業笑いではないですよね、お姉様方の、お姉様方もね、多分この王子、王子とは言いませんけども、このお客さんちょっと変わった方かなって、癖強いなと、変わった方かなって思いながらも、向こうも営業ですから上手にやりますか ね、個性的な方ですねそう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 、そんな感じですね、絶対変わった人って裏を返せば言ってるんじゃん、個性的な方ですねとは言われたことあるんじゃないですかね、変わった方と言われれば変わった方なのかな、カッポーイさんすごいですよ、スナック行くとき必ず1万円でも、1万円で飲ましてって言って交渉して、掃除してくれるかなって、本当に掃除して帰ったことあるよって、でも何、1万円で足りなかった、多分そういうことなんでしょうね、でもね、ちゃんとしたところでしたら、今日はこれだけしかありません、でこれだけ飲めるだけ飲ませてくださいって言って、でその金額に達したらストップと、終了っていうのはありますよ、そういう良心的な店もありますね、そうですね、だいたいそれっていくらぐらいなんですか、5000円とか1万円とか、でもお店によって、お店によりますよ、違うんじゃないかな、安いところやっぱり1万ぐらいですね、やっぱり1万円なんですね、安いところでね、
安いとこで1万円、普通はどれぐらい使うの？いやでもそんなたくさん使わないですよ、うん、やっぱ1万円ぐらいのところで ね、まあ、でもうちょっと高いなっていうの2万円、うんうん、だからもう本当あのスナックなんかでもう自分のボトルが置いてやってっていうぐらいなら、まあ、5、6000円でね、飲んで帰ってこれる場合があると思いますけど、うんうん、まあそれもね、場所にもやっぱりよりけりですね、うんうん、バス停のお店とその街中にあるお店、うん、まあ、ちょっと高級店ってなると、うん、やっぱりそれなりにね、するんですけど、うんうん、でも王子安いとこしか行かなかったですから ね、なかなかそのね、まあ昔でいう接待ではありませんけど、先輩のね、あの方と一緒に行った時なんかはね、うん、あ結構な金額あの払ってくれてるなっていう時はありましたけど、うんうん、あヤンボーさんが、うん、俺は足りなくて免許証預けたことありますわあすごい人質じゃないけど、ああ結局残りのお金を払うまで免許証を預かられたってことですか。うんうん、そういうことだね、すごい、うん、あカポーさんが2400円ぐらいの青森がスナック行ったら2万5000円になるようなお店もあるみたいですよって。そうです、まあ、これはあれですよね、あのシャンパンというかまあね、うん、もうそうです、シャンパンというかね、そうシャンパン多いですよね、なんかもね、うん、そんな感じですよね、10倍15倍ぐらい、うんうんうん、やっぱそうですよね。やっぱりお父さんが沖縄ではボトルキープって青森ですけど、うん、名古屋では何のボトルキープするんですかって。やっぱり焼酎とかあと、うん、このウイスキーとかブランデーとか、うん、多分そっちの、ね、うん、ボトルがあるようなあの、うん、お酒は、ね、キープできますんで、うんうん、それえウイスキーとかだといくらぐらいでボトルキープできるんですか。あの、ね、やっぱりその銘柄によって違うと思います。だいたい5000円ぐらい、ね、5000円ぐらいから1万円ぐらいのところとかだと思うんですけど、うん、もっと高いのもね あるような気がしますけど、うん、でもだいたいそのハウスキープっていうんですかね、あのもともとお店が、ね、出してくれてる、うん、焼酎なんかは銘柄がちゃんとついた、ボトルの中に、ね、入ってるんですけど、大体継ぎ足し継ぎ足しですんで、うん、よくねなんとかビッグって大きい焼酎とかあるじゃないですか、なんとかビッグマンです、うん、ビッグマンかな、うんうん、あれ大体継ぎ足してますんで、大体どこのお店もね、あんまりこんなこと言っちゃいけないかもしれないけど、そうなんです、気をつけてください、くもじ姉さんはね、くもじ川に流すそうですからね、ボトルをねいやでも似たようなことウイスキーでも、うん、このアーモニーも私見たことあります、うん、継ぎ足してるというの、うん、ね、やっぱりそのこれあんまりいいのかな、うん、この話しててね、せっかくの誕生日に金銭感覚を暴露って本当ですよ、何の話題してるんだろうってね、誕生日なのになんかこう名古屋のこう夜の店の話とか、ね、いやいいんじゃない、たまにはこの泥臭い話も泥臭い本当チェッカーズ嘘さんで継ぎ足し地獄ってね、新一さんが友人の行きつけのスナックでウイスキーボトル3万円で目が飛び出しました、友人が全て払って2度びっくりって。おお、あすごい、結構ウイスキーってね、うん、サントリーのダルマが多いですよね、うんうんうん、ダルマがね、うんうん、でそれもねやっぱりお店に、ね、出す時はね業務用っていうのがあるじゃないですか、うんうん、大体継ぎ足してますもんね、うんうん、でもそれも多分お客さんも、ね、納得済みだと思うんです、うん、もう長くそういうところに通ってらっしゃるお客さんはね、うん、大体みんな知ってますもんね、うんうん、ジャックダニエルの継ぎ足しはよく見ますよ。あそうですか、よく見ます、うん、ちゃんとジャックダニエルを継ぎ足してるんですよね。そこが不明なんです、うん、いや怖いな、ね、そのみそちゃんね、そこが ね、うん、ね王子もねよくね考えるんですけど、味の分かる方だったらん違うんじゃないのって思うかもしれないんですけど、ね、隣にお姉さんがいたりとかね、うん、半分酔っ払ってくると、うん、もう全然分からなくなっちゃうんですよね。酔っ払うと分からなくなるんですよ、分からなくなっちゃいます、うん、もうそれどころの騒ぎじゃございませんから、もうお姉さんに目がいってしょうがないっていう、うんうん、多分そういうパターンが多いと思いますよ、うん、ビールでも言えますもんね。そうですね、あでもそうでしょうね、うん、最初の一口はね、うん、最初はビールが出るですけど、後から第3を出してくるとか、あそうですそうです、うんうん、あチェッカーズ武装さんが絶対わからない自信があるっていやーねー、うん、まあ、これも、ね、うん、まあ、テクニックっていうわけじゃないでしょうけども、うん、まあ、大体のお店がやってるその商売の仕方なんでしょうね、そういう飲み屋さんなんかは、うんうん、いやーなんかすごい、ね、メール行こうと思ったんですけれど、うんうんうん、はい、ちょっと先に名古屋は A4 っていうより、うん、まあ、連絡もありますんで、うん、はい、こちら行ってからまたメール紹介しますので、はいはい、CM です、はい、
中村製菓は那覇首里に創業して64年、月桃や泡盛など激戦素材で作り上げた首里饅頭とくんぴん、こだわりの琉球菓子をご賞味ください。ユイレール首里駅から徒歩3分、電話 098-884-5901。 中村製菓。 FMJG アートワークウェブサイトオープン。オリジナルモノクロキャラクターアンドオブジェクトの実験的ミュージアム、ご訪問は fmjg.jp まで。ただいま独自企画品開発中。秋のイベントがマラーという皆さん、芋掘り体験は1人700円でなんと 1.59 まで持って帰れますよ。さあ八重瀬町ぐしちゃんの芋畑集合。ご予約お問い合わせは 098-998-4010、 ぐしちゃん芋生産組合のあさとまれ。おやつと軽食の店夢や。那覇市長田にあるおやつと軽食の店夢やは、あなたの町のお菓子屋さん。お小遣いで買えるお菓子でいっぱい。沖縄大学から徒歩2分。詳しい場所は地図アプリで検索。リテールクリエイト社会保険労務士法人は、経営者様のお困りごとを多角的に問題解決します。従業員に関するお悩みに寄り添います。お問い合わせは電話 03-5357-1182 まで。建設内装材のことなら名古屋の中川名木、奈良、桜、花林など各種無垢フローリング激安販売中。和室設計のサポートもいたします。電話番号名古屋 052-625-1122。 キウナ名古屋。名古屋は栄養コーナーです、はい、今日はたくさん何かお伝えすることがあるそうで、うん、そうなんですね、はい、まずはちょっと告知がたくさんありますので、はい、ちょっとご紹介をさせていただきます、まずですね、はい、今週金曜日、はい、これちょっと映るかな、ずなんか文章作りました。ちょっとね、簡単にね作ったんですよ。多分ちょっとタイムラグがあるんですぐに出てこないかもしれない。うん。うん。真っ暗ですけどね、大丈夫かな。これ映りましたか。あ、映った映った、うんうん。はい。はい。これ、はい、映ったかな。映ってない。あ、映ってますよ。映ってますよ。うん、はい。うん、ですね、ちょっとですね、告知をしたいのがですね、いろいろとスケジュールがありまして、はい、まあ、前回台風がありまして放送がなくなった関係もあって、うん、告知をいっぱいしなきゃいけないなと思いまして、改めてさせていただきます、はい、今週金曜日なんですけども、はい、FM ギノワンで毎週金曜日夜9時から放送中の番組、うん、ウィークリーコンビニラジオ、はい、安田彩子さんが MC をされてるんですけども、この番組に私たち3人、うん、リモートですけども出ることになりました。そうでしたね、出るんでしたね、そういえば、はい、そうでしたよ、はい、3人で、うん、このあれこれズームですか、うん、ズームですね、おお、はい、あれもしかしてこれヤスさんの番組っていうのは FM ギノワンのツイキャスで、うん、画像が映るんですけども、うんうん、一応ね、ズームで参加っていう方式で映りますね、まあ、このまんまの、はい、画面がズームに流れるような感じですね。いやちょっと心配ですよ、だって、はい、ヤスさんの番組って結構、うん、まあなんというかちょっと、うん、きっちりかっちりきっちりかっちりのお仕事されてる方が多いので、うん、大丈夫ですかね王子。全然いいじゃないですか。ね、そのきっちりかっちりをね壊しに行きますんで、うん、ねえ、うん、ね、どうぞヤスさんもね覚悟してちょうだい。いや地獄を見るわよね、ということがまず一つですね、うん、はい、それと、はい、15日、来週火曜日の15日、はい、来週、うん、はい、来週ですね、はい、キウ名古屋番組開始200回、おお、うん、200回、うん、ということで、うん、まあ、記念番組をいたします、
って言っても、はいまあ、ゲストの方がスペシャルという方なんですけども、はいまだですねちょっとお名前は申し上げられないんですけども、うんはいお笑いの方です。おで、うんうん、沖縄県民大抵知ってると思います、うん、おそうですか、はい、沖縄県民の方大抵知ってると思います、うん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 、という方が出演予定です。電話ゲストなんですけども、うん、出演予定をしております、はい我々は200回にふさわしいゲストじゃないかなと思っております、うんうんあのラントさん佐賀真一さんからっていきなりハードル上げてます、はい、旧名古屋ですからね旧名古屋ですからねさすがに佐賀真一さんは難しいんじゃないですかね、うん、ただ皆さん知ってると思います。お、はい、という方を予定しております、うんはい、そして8月22日は電話ゲストの方いらっしゃいます、うんうん、でまあ これはまたあの近づいお日にち近づいてから、はい、あの SNS で告知させていただくんですけども、うん予定をしております。過去にも1回出ていただいたっていうこともあります、うんはいはい、そしてですね、うんはいもう台風で飛んだかなと思って喜んでたんですけども、はい滑りないと、うん、振り返りが決まりました、うん、いいですね、振り返っちゃうの。いやこれはないとこのねあの、うんまあ、これ王子のねあの、滑りないとかあることによってこの、ねはい、潤滑油がもうさらに、ね、潤滑油、うん、潤滑油あ、うん、王光さんがあれから100回ですかって、はい、そう、はい、記念すべき100回は王光さんで、うん、ね王光さんに出ていただいて、うん、100回にふさわしい、うんはい、ゲストさんでしたけど、うん、そうでしたよ、はいはい、今回200回もふさわしいですからね、はいうん、でこの滑りないと、はい、29日になりました、はいキャラメルジャーキーさんもこのお日にち了解いただきました、うんうん、はい、ね、また多い人 ね素晴らしいねジャーキーさんにもお待たせしちゃいました ね、はい、もうバトルトークをね、うん、繰り広げさせていただきたいと思いますけどね。いやでもね見事に台風でバトルトークというよりね、うん、予定そのもの吹っ飛ばされましたからね、うん、そうだね6号にそうだね、うん、でもねこのね、ちょっとずれってなったことが、はいまあ、今日のね、はい王子のね、うん誕生日だよスペシャルになっちゃいましたけど ね進撃のめいちゃんがまた台風で飛ばないか心配って、うん、でラントさんだ滑りないとねたくさん突っ込まないとねって、うん、そうだよ、どんどんねいろんなコメントくださいね。だから今日はね、うん、王子のね、うん誕生日スペシャルではございませんけど、まあ、一応ね、うん番組の中ではそういうお話をさせていただきましたけどもちょっと今日はトークがね抑え気味でしょ、はい、ただそれはなぜかというと、はい、で滑りナイトがあるからねここでは爆発しませんよ、うんね、あそしてですねその滑りナイトの時にいただいたフリーのメールですけども、うんはい、これキャリーオーバーさせていただきます、うんあね、じゃあそのまま大事に保管、はい、保管して、はいはいこの29日にご紹介させていただきます、うんはい、ということで、はい、以上ですか大丈夫ですか、はい、大丈夫ですか、はいはい、何かまだ言いたことあります。いやこれ次 のコーナーではお話しされますか、はいはいはい、じゃあ名古屋栄養コーナーでした。幸せでした。紹介したいと思います。メールを読む前にね、はい、一つだけね、はい、ちょっとミスちゃんこれラントさんのこのコメント読んでくれる。ほうほう、あ滑り王子のために早くお風呂に入ってきたよってこれいろんな意味がある。いろんな意味があるって何これいろんな意味って何これ出した方がいい。あびっくりしたということでございます。そこ、うん、なんかツイキャスいつも文字が見えないって言ってるわりにそこはちゃんと見つけるんだね。スペシャルのところはちょっとねあれなんですね。なんか都合がいいよね。なんかツンツンってきちゃう時ある都合がいいな、じゃあ、はい、メールいきますよ。はい、はい名古屋ネーム沖縄大好きさんからです。ありがとうございます。旧名古屋の皆さんこんばんは。こんばんは。僕機関車トーマス、あ間違えた、僕アンパンマン
また間違えた。バシッときた、ね、沖縄を愛する沖縄のラジオリスナー、沖縄大好きです、キノガルフの花城カレンちゃん、改めて今日までお疲れ様でした。お疲れ様でした。はい、お疲れ様でした、ね、はい、うん、メッセージテーマフリー、台風6号の影響を受けた沖縄ですが、僕の住む地域でも台風の影響を受けて停電してしまいました。火曜日の夕方から木曜日の朝まで、一時的に復活した時は旧名古屋にもコメントしましたが、途中から停電で通信回線も不具合になり参加できずになってしまいました。あ、うん、そうか、うん、あの日そうなんです。ちょっと実はその旧名古屋で放送してた時に、うん、ちょっと沖縄県の方が少ないなって思ったんですけど、うん、やっぱり配信ですよ ね、うん、ね、配信でしたけど、うん、やっぱり停電とかね、そういったことで大変だったんですよね、うん、そうですよね、うん、でまた停電で家電製品は全て使えず、冷蔵庫の中の食材も腐ってしまいました。あ、ね、結構なんかそういう方たくさん、ね、いらっしゃる、うん、てか思ったより停電が長かったですよね、やっぱりね、だって火曜日の夕方から木曜日の朝って言ったらもうねえ、まあ2日ではないですけど1日半はですよね、うんうん、で、炊飯器の代わりに母が羽釜でご飯を炊いてくれて、台所で作業しやすいように僕のラブライブのサイリウムを活用しました。サイリウムのストラップを引っ掛けて台所の戸棚の取っ手に挟んで吊るして使いましたとラジオでも話しました。その時の写真を送りますということで、あ、うん、すごい、実はですね、そう、実はですね、まあ、沖縄大好きさんもこうだったんですけど、うん、やっぱりね、うん、そのサイリウム結構活躍したみたいで、うんうん、他の方でもやっぱりそれをなんていうんですか、こう懐中電灯代わりに使った方とかいるんで、うんうん、意外にこれも活用できるんだなっていうのを、ね、思いました。結構白色だったら使いやすいかもしれないですね、ね、結構、まあね、こう足元見たり手元見るにはね、うん、まあ、十分ことを足りるのかなと。サイリウム持ったらさ、あれね、まだ安全なのが、うん、火を使ってない、うんうん、あ、うん、火を使ってないので安全だと思いますよね、うんうん、ね、やっぱりね、ろうそくだとよ、うん、ね、うるま市の方ですよね、火事にあったの、火事もありましたからね、やっぱりちょっと今のこの、まあ、昔はねよく非常のためにろうそくをってやって、うん、今はねもう LED も電力食わずに、まあ、なかなかお手頃の、ね、うん、価格になってきたので、うん、まあ、こういったものもね活用するといいのかなって、うん、でもやっぱり改めてその停電が長いっていうことをちょっと今まで考えてなかったなっていう部分はとってもあって、うん、で、まあ、ここはいろいろラジオですか、まあ、自分の友人とか知人の方とかいろいろお話聞いて、やっぱりちょっとその停電を見据えたこう防災対策をしなきゃいけないなっていうのは改めて思いましたね、うんうん、はい、ということで、はい、あ、メールお願いします、はいはい、続いてですね、ダンサーサミソさん、摩擦抵抗ゼロ、エクセレントスペリ王子、リスナーの皆さんこんばんは、シュープリームです、ありがとうございま す、先週は王子を駆逐するべくキャラメルジャーキーさんを迎えるのスペリナットナイトということで、うん、とても楽しみにしていましたが、うん、嵐を呼ぶ男王子が台風を引き寄せてしまい、うん、本放送はキャンセルとなり残念で8時間しか出れませんでした。寝てる、あら、そう、十分寝てる、結構寝てるね、そして、はい、未だ台風6号の影響が残る中、うん、新たな台風は関東方面に向かっているようで、お盆休みに影響が出そうですね、うん、そのお盆休みの中、13日には、ペルセウスザ流星群のピークを迎え、スノボ仲間と撮影の予定を立てているのですが、どうやら前後の日を含めて無理無理カタツムリっぽいです。ああ、無理無理カタツムリっていうね。ああ、また書いてありますね。ああ、夏休み最大の楽しみはなくなり、このストレスが物欲に変換されないか心配です。今にもレンズをポチりそうです。あ、これはやってるでしょ、ね、もうポチってるんじゃないかな、ね、ポチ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 やって、あ、子供買っちゃってるんじゃないかな、はい、ということでございます、ありがとうございます。メール一ついいですか、はい、どうぞ。旧名古屋の皆さんこんばんは、
こんばんは。9人のバーバーです。ありがとうございます。台風6号の被害を聞くと本当に自然災害の怖さを思い知らされました。未だに停電している地域もあるとかで、それを想像すると心が痛みます。台風7号も発生しているらしいので、私もいろいろ台風対策に必要なものをメモしていますよって、ね、食料、うん、飲料水もそうですけれども、いろいろ防災グッズを揃えたいと思いますということで、そうなんです。やっぱりね、この沖縄の、まあ、ことだったんですけれども、まだねこれからもまだ九州の方にも向かってますし、ね、いろいろ教訓が、ね、そうですね、うん、チェッカーズ無双さん、おとといスーパーにもたくさんあったけど、はい、今日行ったらパンも野菜も惣菜も何もなくなっていました。物流の影響かな。某スーパーでパンを緊急、そうそうそう、ね、緊急で輸送してましたよ ね、 ね、うん、仕入れてましたけれども、なかなかね沖縄では 、うん、見かけないパンのメーカーでしたね。ワイザキ、ワイザキさん、ワイザキさん、はい、はい、ね、が販売してましたよね、うん、確か、ね、あとね、岐阜の9人のバーバーさんから、王子さんお誕生日おめでとうございます。ありがとうございます。素敵な年になりますように。ありがとうございます。ありがとうございます。続いてですね、進撃のめいちゃんからです。はい、まずはカレンさん、番組ご卒業とアイドル活動本当にお疲れ様でした。お疲れ様でした。痛くはないけど現実的に来週以降ツイキャス上にいたアイドルファン陣営隊みたいな方々は一気に減るでしょうね。あ、そういうことですね。いや、まあでもね、なんといってもパーソナリティさんがね、うん、有名な方々ですから、沖縄、ね、はい、の有名パーソナリティ、うん、そうですよ。そうですね。そして本日のテーマ、はい、フリーフリー何のこっちゃえ、フリーフリーよくわからないな今日はあの王子くんとマスクマンが同じ匂いがする誕生祭本人自体は何か祝って欲しくない感をオープニングから伝わってきましたが、あ、これはちょっと抑え気味にしてましたからね。たまたま火曜日に当たるって、なかなかないことです。もちろん名古屋栄に今から繰り出して、繰り出してのマスクマン誕生祭的なイベント開催は特に何もないだって王子行かないもんないよドンマイです。ドンマイです。ドンマイ言われちゃったよ8月8日はフジテレビの誕生祭でもあるからよかったんじゃない。そう、ありましたね。これはフジテレビが良かっただけであって王子は別にだ、うん、ではではマスクマン、ね、これからに幸あれ幸あれということで、幸あれって言われましたね。ということで ね、 ね、ありがとうございます。まあ、ダンサーズと味噌煮込み式から誕生日プレゼントです。あら、あらいただきました。ありがとうございま す、 す、ね、見えますかね。ファンの方からたくさん来るかなって思ったけど、うん、やっぱり来なかったから、いやいやいや、もうあの、ね、寂しいかなと思って、いやいや、もうあの心のこもったプレゼントありがとうございます、はい、あ、でもなんかそれいただいてる時 の、 そのあなた の、 その表情になんか不安を感じますね。え、不安、どうしてどうして不安、不安、不安、どういうこと、ね、滑りナイトもやるって言って、うん、またね、うん、だから今日はね、ちょっとさ、はい、爆発 しようかなと思いましたけども、うん、ちょっと抑え気味にしてるでしょ。まあまあ ね、 そのはしゃいでないもん、まあ本当の滑り台とか控えてますからね。そうそう、そこはね、うん、もうかなりあれですからね、うん、ね、またね、裏沿いのね、しんちゃんさんからね、うん、滑り王子、しんちゃんさんもね、生まれたる日おめでとうということで、ありがとうございます。裏沿いからハイサイ、うん、滑り王子、ありがとう、生まれたる日おめでとうっていうことで、ありがとうございます。ね、本当にですね、はい、チェッカーズ無双さん、うん、その音、殴る音のやつ実生活に欲しいって。あ、これ実生活にどうやって使うんだろう。実生活はこれリアルに殴られてるからだよ。リアルに殴られちゃう、ね、リアルに殴られたら ね、 ね、これもう本当にヘルメットが必要ですよ。ね、あ、ヤスさんがずっと電話していて完全に BGM となってしまいましたあ、いいんですよ BGM で。はい、王子の誕生日おめでとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。金曜日よろしくお願いします。いや、こちらこそよろしくお願いします。よろしくお願いします。気分、うん、あ、ね、そうです、今週ですよね、もう、うん、ね、あのヤスさんのコンビニをねぶち壊しに来ますんでヤスさんの滑ってます。ヤスさんのコンビニを壊すんじゃないよえ、ヤスさん王子滑ってます。コンビニはぶち壊さなくても大丈夫もう終わりです。はい、はい、ということでエンディングです。はい、エンディングです。
来週のテーマは200回目のテーマは続く続ける続く続けるでお願いします。この番組は陸上海上輸送を一貫サポート名古屋東海協和、自動車整備士を絶賛募集中名古屋熱田トリプルエイト、入居者募集中名古屋熱田トッペロン、名誉総裁賞受賞の首里饅頭那覇首里中村製菓、アートワークウェブサイト FMJG、 芋掘りイベントは八重瀬町ぐしちゃん芋生産組合、お小遣いで買えるお菓子がいっぱい那覇市中田、おやつと軽食の店夢屋、経営者様のお困りごと相談はリテールクリエイト社会保険労務士法人、個人スポンサーさんです。真っ赤なメルセデスさん、グランレーナさん、名古屋中川名木、こちらの提供でお送りいたしました。はい、はい、今週もお聞きくださいました。ありがとうございました。来週は200回です。そうだよ、スペシャルですよ。みんな聞いてね。閉店ガラーガラー。はい、ありがとうございました。ありがとうございます。ね、いろいろ赤っぽいさんがね、うん、ね、16時間止まってしまったって、やっぱりちょっとね、うん、停電ちょっといろいろ多かったですよね、うん、はい、はい、ということで、うん、まあ、また大変気をつけて、うん、過ごしましょう。はい、また来週です。200回です。200回です、はい。